ちょっと恥ずかしいけど、でもせっかくの衣装だから外からでも見ててもらえれば嬉しいよ。そうよね。絶対に行けないってわけじゃないから、私もお姉さんと一緒に顔くらいは見せられるように頑張ってみるね。そうね。かなこがいたら手を振るわ。してからかったのかしら。
すぐ戻るね。別にここで電話してもいいのに。かの子、浮かない表情をしてたわね。お店の方で混雑してる以上の何かがあったって考えるのが普通よね。ゆめ、今は空気読まなきゃダメだよ。な、翼には言われなく。それが詳しいことは後で話すから、部活が終わったら近くも連れてきてって。いい？そう、なら二人はもう行きなさい。細かい事情はわからないけど、とにかくただごとじゃないでしょ。さっき言ったことを気にしてるんだよね。うるさいよね。それにどうせ春近はかの子の話が気になって、この後まともな活動なんてできないでしょ。お嬢様もこうおっしゃられている。むしろ早く出て行け。ねえ天馬くん、かの子さんを見てあげて。あんなかの子さんを安心させてあげられるのは他の誰でもない、テーマくんしかいないんだから。あ、みんなごめんね。かの子は何も心配しなくていいわ。チカが一緒なんだから。セミちゃん、チカ君、みんな